はい、アメ車ワールドのオーナー車両紹介、初イタ車です。よろしくお願いします。お名前愛称で構わないんで教えてください。メタルマックさん、ハンドルネームですね。愛車、こちらダジチャレンジャー、年式グレードを教えてください。2013、グレードは、ホイールハーストのホイールですよね。お、これです。はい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 、50周年記念モデル。50周年記念モデルです。ただもともとその中古車だったんですけど、はいはい、まあ、このデカールはもともと剥がされてましたね。なんか前のオーナーさんがまあ、というかこれやっちゃうともうデカールも何も関係ないんですが、ちょっとこちらによろしいですか。あ、横、僕の横でこれ、作品、こちらの女の子の登場する作品名を教えてください。もともとのキャラ名が初音ミクと言って、これ初音ミク、あのボーカロイドの初音ミク、そで、その上であの今 GT300 で行われて、はい、レーシングミクって言われてるものの、はい、まあ、一つです。レーシングミクのバリエーション、バリエーション和風ですね。これグッドスマイルはあのレースカー走らしてますけど、あちら関係とかいう話ではないんですよね。あ、ないです。あの個人的な趣味です。これほぼフルラッピングですけど、差し支えなければこちらまでフルでデザインして貼り付けるのにどれぐらい予算かかるんですか。3桁万円です。やっぱ3桁いっちゃいますか。まあ、フルラッピングですからね。車体が大きいんで。そうですね、5メーターありますからね。5メーター超えてるの。国産の小型車やるようなわけにはいかないですよね。まだ2桁で収まります。軽自動車とかだったら30万とかそのぐらいでもいけるんですかね。だいたい30万ぐらいですよね。ぐらいっていうのが相場ですかね。小型車だとやっぱりそのイメージが良くなっちゃう。まあ、あとサイズもですけど、例えばハイエースみたいな真四角の車とこういったあの、有機的なデザインの車、また手間が変わるから値段も違うんでしょうね。まあ、そこはそういってその技術ですかね。そのステッカー屋さんの、まあ、もちろんあのチャレンジャーの方が曲線が多いんで、うん、貼るのは面倒くさいと思います。じゃちょっと内装とかエンジンを見せていただいてもよろしいですか。花川も普通なんですね。まあ、ちょっと汚れてます。嫁を乗っけたりはしてないわけです。後ろに、あ、言いますか。あ、言いましたね。これがでも可愛らしい、ちっちゃめの控えめなあの等身大とかでないんで、まだ、あ、まあ、イベントの時は道路、あ、やっぱやってますか。はい、ハーストこれあのごめんなさい、悪い意味じゃなくて、板車仕様にするんであればこういう限定車でなくても普通のあの安いグレードでも良さそうなもんなんですが、この あくまでもその中古車で程度で選んだんですよね。なるほど。だからそのエンジンがどうとかグレードがどうとかっていうよりは、まあ、当然あのボディが綺麗じゃないと綺麗に貼れないですもんね。あ、まあ、ボディは別に多少、まあ、そのラッピングしたんで、はい、別に何色でも良かったんですよ。ああ、じゃあちょっとエンジンルームボンネット開けていただきますか。
ちょっと見えなくて。はい、エンジン V6 3.6 ペンタスターエンジンですね。これいいエンジンですけど、例えばエンジンは別にそれが V6 だろうと V8 だろうと特にこだわりはなかったんですかね。まあ、なるべくなら 3.6 の方が。あ、そうですよね。板車メインでやるのに 6.4 リッターも、まあ、ある意味もったいないというか、う、無用の長物ですものね。その経済性を考えて。そうですよね。それはそうだな。これあのラッピング、デザインとか、実際のそのプリント貼り付けはどちらでやられてるんですか。はい、このレーシングマシンを作ってる。GT 選手、GT カー作ってる GT 300でしたっけ。あれをやってるところにこれを出したんです。あ、それはすごいな。ごめんなさい、はっきり覚えてないんですが、あれ走ってる車のデザイン基本一緒ですか、これと。あ、一緒です。ですよね。ただちょっとあのゼッケンナンバーとかはちょっと変えてます、はい、あ、そうですね。だからこの辺の例えば茅場だったりとか円形だったりとか、この辺のパーツをこの車両につけてるわけじゃなくて、あくまでこれはデザインのための絵ですもんね。あとはあの本物はここにドライバーの名前が入るんですけど、はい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 、ここがちょっと発明みたいな。あ、なるほど、キャラクターの名前で。ちなみにあのアメ車ってこのチャレンジャー以前に乗られたことあります？初めて。なんでまたアメ車でやろうと思われたんですか。はあはあ、かチャレンジャーの特集の記事があって、まあ、それでちょっと気になったっ。なるほど。まあボディ大きいから目立ちますしね。これ例えば国産の軽自動車とかとはもう全然迫力が違うから、そういう意味だと映えるかもしれないですね。そうですね。あのもう一台とは別なんで。はい。あ、そうか。これ以外にもお作りで乗られてるんですか。もう一台はちょっとプリウスで。あ、プリウス。へえ。なるほど。これ周囲の反応どんなですか。その板車仲間とかイベントとか行った時に。でかいって言われます、ね。ああ、やっぱり目立ちますね。目立ちます。そっか。